いやいや、誤解しないでくれ。はい、こんにちは、こんばんは、おはようございます、おやすみなさいませ。ソメヤでございます。じゃあ電話かけるよ、女に。聞いてちょうだい。それは調査のための取引なの。もちろん本気で言っているつもりはないし、私一人で決めたことでもないわ。誤解しないで。回答は今さっきいただいたわ。イエスだそうよ。後で時間と場所を伝えるって話だったけれど。脳しか選べないんだよね。どうしたの？急に。私は今はまだ病院にいるわ。会社じゃないの。ほら、朝行ったでしょ？あの子が転院したところの丸々病院。だからあまり電話をしたくないのだけど。ジョージ？で、ジョージだと確定したんだ。でも選べないんだよ。何も選べないんだよ。どこにも出られないんだよ。そしてあとは銃を取り出すだけなんだよ。アンサー R についてたスラッシュもなくなった。もう本当に最後ってこと。あ、え、ちょっと待って。もう今更なんだけど、人増えたよね。これいつから人増えた？ここのカフェ。でも俺カフェにさ、紅茶買いに行ってんだよな。この事件とは関係ないのかな？さあ、どうだ？いや、大した変わったところはない。自分自身に電話をかけたっていうのが増えただけ。さあ。これで本当に終わりが来なかったらどうしていいやら。ねえ、携帯見つかったのか、ジョージ。よかったな。結局、また車の中に忘れていったオチだろ。あ、さっきの電話？なんだっけ？そうだ、確かあいつを見かけたって話をお前にしようとな。スティーブンだよ、スティーブン。お前ずっと会いたがっていただろ。あいつがさっきカフェに来ててさ、飲み物を買ってすぐ出て行っちまったけど、表に止めてある車にいるはずだよ。乗っていくのを見たもん。ちょっと待って。やっぱここのカフェを監視してたってことなのかな。で、さっき立ってた影がスティーブン？え、どういうこと？スティーブンは逃亡しているということか。だって俺その店にいるからね。あ、そうか。親友って体格が良かったな。これがそうなのかな。どっちだろうな。どっちかだろうな。で、その横に立ってたから、多分彼が親友だよ。何？すぐ近くにいる？なら俺のことを見つけられるかな。お前。そうそう、
その椅子に座って優雅にお茶してるハンサムな男さ。まだその車見えてるよ。場所を教えようか。俺の真ん前に。あれ。なんだ、ジョージ。車の中にいるじゃん。どういうこと？いや、今の今までになってて全然わかんないんだけど、スティーブン生きてんの？スティーブン今まですぐそこにいたって。人の影に見えてたのは、親友の手を挙げたシルエットだったのかもしれないね。ちゃんと見えなかったんだけど。あー、そう。さあ、お楽しみの相関図でーす。ポン。あー、来た。左上から行くね。誘拐グループ。はい。主人公スティーブン、ジョージの兄。誘拐取引の指示、売られる前に裏切る、まあ、仲間、指示を仰ぐ、スティーブン、ジョージの兄、弟のふりをして情報を探る。同僚はスティーブンを追っている。うん、確かにそうだったね。で、弟のふりをして情報を探っていたスティーブンは。で、同僚とジョージっていうのは、まあ、ここは、普通に手を組んでいたってことか。はい。警察だったんだね。警察。ね、ジョージ、スティーブンの弟であり、車の持ち主だった。まあ、助手席に座ってたけどな。はい。ということで、だいぶ長くなりましたけれども、ここまで見てくださった方、本当ありがとうございました。これで、アンサー第2話終了となります。はい、セーブしましょう。そして、はい、来ました、アンサー第3。部屋の中だね。あ、しかも壁に番号が。まあいいや、それはこれやるときに見ましょう。はい、ということでした。それではまたお会いいたしましょう。ソミヤでした。